聞いてあるゲームようこそ、アークやっていきたいと思います。今日もね、15分枠やっていきましょう。で、今日はね、キングダムアークの、ラグナロクの砂漠に来てるんですが、こんな感じで実は砂漠ってまあまあね、開発をしてるんですよ。砂漠開発やりたいよねっていうところで、首都が、何回か紹介してると思うんですが、拠点紹介とかでね。で、それの他にね、別のね、都市欲しいよねみたいな。東京と大阪みたいにもう一個ぐらいね、開発された地域欲しいよねということで、砂漠をね、地味に開発しておりましたので、現状ね、終盤になってまいりまして、ロストアイランドリリース前の砂漠のね、いろいろな拠点とか、あとは建築を紹介していきたいと思っております。まずはやっぱりね、みんなの共同拠点、寮みたいになってるんだけど、ここのね、アパートというかマンションというか、モーテルをね、題材にして作ってもらったんですが、共同拠点見ていきましょう。で、形としてはね、結構ね、同じような部屋がたくさんあって、で、テレポーターもあってっていう感じで、で、ポイントとしてはね、もともとね、モッドマップ特有のこういった建造物、人工物があるんだけど、この橋の上に置いているっていう形ではあるんだよね。なので、ね、特殊な作り方をしているっていう感じで、毎度のことなんですが、このキングダムサーバーはね、モッドで建築の補助モッド入れているので、その建築モッドのおかげで、こういった土台の延長のね、スナップの部分が、補えているっていうような形ですね。ちなみに僕は、ここね、正面から入ってすぐ右の、101号室になっております。ここが僕のお部屋ですね。で、この部屋紹介はね、別の生放送とかでやっているので、またね、動画の編集版でね、出そうと思ってますので、今回は軽い感じで紹介していきましょう。とりあえずね、タロさんの部屋だけ紹介したいと思います。タロさんの部屋はね、こんな感じになっております。はい。タロさんの部屋こんな感じです。はい。なんか太郎さんがね、いない間に、僕が置いてきました。はい。なかなかロックな部屋だね。あとエリスさんのボードがいっぱいあるみたいな。ストーカー気質で、ロックな部屋となっておりますね。はい。これ出れないな、これ。ちょっと、出れないな、これ。ちょっと、これちょっと外そうか。出れないですね、これ。ちょっともうめんどくさいから解体しよう。シャーぶっ壊しといたわ。あ、それでは、次のエリア行ってみましょうか。あ、一応なんか上から見とく、この拠点。こんな感じかな。本当にね、集合住宅っていう形で、外側に関しては、オーシャンビューというか、リバービューみたいな感じで、ガラス張りになってるっていう感じなんですよね。上の方にね、いろいろ置いてあったりしますけど、いろんなね、開発がされてるんだと思います。はい。屋根の上でね、いろいろ作業がね、できますので、はい。部屋によってはね、なんか2階まで吹き抜けの部屋とかあるんでね。なんか目覚めとかな、これね。うん、っていう感じです。はい。じゃあ次の建物行ってみますか。次の建物はここですね。これはね、拠点というか、教会になっております。ここはね、ニート神を司る、ニートが祀られている教会になってますね。なので、ここではですね、ニートが、神になっております。はい。で、ニートネーのね、ちゃんとね、こういったね、剥製も置いてありますので、ニートの、賛美歌とかが聞けるんじゃないでしょうか。はい。ニートこそ思考ということらしいです。この教会というか宗教は。はい。我が国には宗教の自由がありますのでね。で、一番のね、俺のおすすめポイントとしてはね、この懺悔室ですね。懺悔室がありますので、ここでね、いろいろ大喜利とかね、やったりね、しましたので、こういった懺悔室での楽しみ方っていうのもね、あるのかなっていう感じですね。ちなみにここ。こんな感じで、パカって閉めれるので、こういった形の懺悔室もあってっていうところの、教会になっております。ちなみになんで教会作ったかっていうと、ラスベガスみたいな作ろうぜみたいな当初は話をしてて、砂漠だしみたいな。で、ラスベガスといえば、酔った勢いで、なんか結婚するなんかやべえ、なんかバカみたいなやつあるよねみたいな。っていうね、なんかね、アメリカンな感じの文化を取り入れて、ちっちゃめの、なんかすぐね、酔った勢いで結婚できる教会作りました。はい。それでは続きまして、これはね、生放送見てる人は結構出てると思うんですが、PVP、PVE で使える闘技場ですね。みんなと、戦ったりするような形の場所で、やっぱりメインとしては、フェロックスとか、あとは、なんだっけ、フンコロガシレベル50万とかか、とやり合った、闘技場になってますね。なので、みんなとね、ここでは PVE でいろんなやつと戦ったりしましたっていう感じですね。やばいね、奴らと戦った、歴戦の、ここはね、バトルフィールドみたいな感じになってあります。で、ここでアイテムとかを取って、こっちは入り口になってるっていう感じですね。で、ちゃんとね、ベッドとか観客室とかもあったりして、で、闘技場も2階構造になってて、2階はちょっとね、1マスというか縦1段のフェンスなんで、結構ね、出ちゃう恐竜が多いので、あんまり使われることはないんですが、結構ね、2段構造で観客席もあって、
で、まあ、あとはね、ここの VIP ルーム的なところにはベッドとかも置いてあって、ここでちゃんとスポーンできるようになってますので、まあ、こんな感じのね、まあ、やっぱりね、殺すよ的なもの、必要っしょということでね、こう、闘技場になっております。で、これがね、結構ね、既存のね、建造物というか、開発状況になっているので、生放送ね、まあ、結構見てくれてる人だったら、ここら辺はね、まあ、見覚えがあるね、まあ、建造物になっているんじゃないかなっていうところですね。まあ、闘技場、教会、で、砂漠の共同拠点っていう感じだね。で、こっからは、新しい建造物を紹介していきたいと思います。ちょうどね、共同拠点の川を渡って、こっち側なんですが、なんとね、ファラオが、生まれてしまいました。まあ、何を言ってるかわからないと思うので、とりあえずね、見ていただきたいと思います。それでは、本邦初公開の、この建造物に、なっております。お、なんか、イカダじゃなくて、なんだこれ、カヌーか。カヌーとかもありますね。じゃあ、このカヌーから上がっていきますか。せっかくだからね。なんか、ここにカヌーがありますね。ほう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 。え、これどうやって登るの？これ断崖絶壁断崖絶壁、まあ、テック説あるからいいんですが、なんと、皆さんね、これ見ていただければわかると思うんですが、あれこれ世界不思議発見とかで見る！そうなんです。ピラミッドなんですね。すげえピラミッドだ。しかもなんかこの、なんていうの、この照明モッドをわざと、ドクロのやつにしているので、ちょっと雰囲気が出てるかなっていう感じですね。で、このピラミッドに関しては、制作者、なんと、キャプテンさんになっております。なんかね、珍しいでしょう。建築勢ではなく、キャプテンさんが自分でなんか作るっす、つって作ったんだよね、これね。なので、キャプテンさん作の、ピラミッドとなっております。完成度結構高いよね。なんかちゃんとした三角だし、どんな感じで作ってるのかはぶっちゃけね、わかんないっす。はい。ま、建築俺下手くそなんでようわかんないんだけど、あ、これ三角土台か。へぇ。三角土台と四角土台を巧みに使ってって感じなんだね。で、なんかちょっとね、いろいろ照明とかが置いてあるので、一回23時ぐらいに時間を遅らせてみて、どんな感じになるか見てみ、おっほほすごい。なるほどね。いい感じじゃない。すごい。なんか雰囲気出てますね。っていう感じの、このピラミッド建築となっております。で、なんとね、ピラミッド、中までありますので、中をちょっとね、見ていきたいと思います。パカッとな。ほうほうほう。おい、なんか、骨とかある。うわ、すげえ雰囲気出てる。やば。なにこれ、すごいな。へえ。しかもなんかさ、ピラミッドってさ、こういったさ、おっきい扉さ、あるイメージで。おー、あんなこれ。おい、ここ、すげえ。なんか、ハンティングトロフィーとか、これ何？みんな飯並んでんのかな？何ここ ?WC、トイレかい！パカ。ん？何これ？あ、なるほど！トイレは、ちゃんと、あれだ、廊下と、手洗うとこまでついてるんだ。え、結構発展してる、なんか、これ、あれじゃん！なんか、そこら辺のピラミッドじゃなくて、まあまあ発展してますやん！すごっ！何これ？返却口。あ、返却口ね。これ、あれじゃないっすか。結構さ、フードコートである、返却する場所じゃん、これ。なるほど。あ、これ飯だ。すげえ。みんな並んでいる。みんな並んでる、これ。こんなとこがあったのか。すごーい。飯食うとこじゃん、ここ。マジ？すんご。なんとまさかの、フードコートあります。ピラミッドの中に。すげえ。ここまさか、ピラミッドお墓っていうかアトラクションだったの。何これ、大砲とか置いてる。ぽいぽいぽい。あ、すげえ。薪が落ちてる。何この雰囲気出てる感じ。え、ここディズニーランド？ここ。ここなんかディズニーとか、ユニバーサルスタジオジャパンですかね。すげえ、これ。何これ、おお、かっけ、ギガじゃん。祀られてるぞ。盾祀られておる。そして、飛びネズミまでいる。すげえ、何これ、おお、すっごい。なんかめちゃめちゃこのギガ立て祭られてますやん。やっべ。実は俺ここ初めて入ったんだよね。すげえ、なんか、出来がガチなんですけど。すごい。なんか、あれだね、墓場じゃん、ピラミッドって。だから墓場みてえな、なんかそういったところを模した内部なのかなと思ったら、まさかの内装がバキバキに、ディズニーみたいなアトラクション系だった。すげえ、これ。こんな感じだったんだね。センス高。センス高かったね、このピラミッド。すごい。で、なんとね、このドライブ、ピラミッドだけに収まらず、なんと、まあ、やっぱりさ、
エジプトでピラミッドと言ったらスフィンクスだよね。ということでスフィンクスもなんとあります。でスフィンクスはキャプテンさんじゃなくて彦さんが作ってくれてるので、そのスフィンクスを言ってみたいと思います。あ、なんかスフィンクスっぽいな、あんな、あ、これ絶対これじゃん。あはは、スフィンクスぽいぽいぽい、こんなところにスフィンクスなるほどね、ちゃんとあれだね、ピラミッドの近くに置いてるからそれっぽい感じになってるね。ここはなんかカイロですかね、エジプトの。っていうかさ、さっきさ、スフィンクスのさ胸のところに入り口あったよね。ちょっとスフィンクスも、やばい、あ、クソデッパいる。あ、ちょっと待って、クソデッ、クソデッパ許さん、てめえら、おめえ、てめえら、いや、てめえらか、全面戦争だ、ほぉ、なめてんじゃね、てめえこの野郎、ぶち殺すぞ、てめえこの野郎、てめえこの野郎、俺らぶち殺す、てめえこの野郎、ほぉ、やっぱ適正生物が多いな、ここら辺はね。で、ここも、で、ヒーモスゲート、普通の恐竜ゲートか、バカッとね。オッケー。え、ちょっと待って、え、これ野生じゃん、野生のペコマスいるんだけど、ちょ、なこぬすっと、なめてんのか、シャオラー、ほぉ、ぶち殺しといたわ。もう何ここ、あ、集会所みたいになってる、これ何これ、ふんころがしとターキーが立て祀られているぞ宗教的な施設だったのか、スフィンクスは。なるほど、もうね、わかってるかな、人類は新たな歴史をすでに紀元前に作ってたってことなんだよね。いい？宇宙からのメッセージはもうとっくの昔にファラオが受け取ってたってことなの。要するに人類選別はもう佳境に入ってるってこと。これが新しい新世代の人類選別。以上、関明夫さんでした。ということでね、今回は新たな設備でございます。ピラミッド&スフィンクスを追加した砂漠の開発状況を紹介してまいりました。やっぱりね、キングダムサーバーとしては、アークの中に王国を作るっていう感じでやっていたので、まあ、こんな感じでね、砂漠開発ね、結構できたのは良かったんじゃないかなと思いますね。今度なんか、ここのピラミッドとかスフィンクスも、イベントで使いたいなと思っているので、ぜひね、次はね、ファラオな感じでやっていければと思います。はい。それでは本日もご視聴ありがとうございました。またぜひ次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。